はいどうも、野郎ども次元デュエルの和田つみです。いつものようにデッキ紹介やっていきたいと思います。ということで今回紹介するデッキはこちら、お邪魔メテオというデッキになります。最近ちょっとしょうもないデッキをしか組めてなかったんですけども、久しぶりにちょっとした自信作ですので、よろしければ最後までご視聴いただければと思います。まず何をしたいデッキというか、なんでこのデッキを組んだかっていう大元の大元はですね、このトラックブラックというカードを何かこううまいこと使いたいなというふうにずっと考えていたんですが、まあ、トラックブラックっていうのは、このリンク先のモンスターを対象にとってこのターンそのモンスターが戦闘で相手を破壊するたびに1枚カードをドローすることができるよという効果なので、まあ連続攻撃のモンスターとやっぱり相性がいいよなというふうになるわけなんですが、まあ、連続攻撃今で言うと例えばまあアルティメットコンダクターティラノであるとか、単体でもそのモンスターが完結してて強いみたいなモンスターが結構増えてきて、トラックブラックを狙ってまで手札を増やす必要がそんなにあるのかなみたいなモンスターが多くてちょっと悩んでたんですよね。そこに現れた、カオスインパクトで現れたこの両性のプロメテオロンというカード、このカードはですね、連続攻撃効果を持っているんですが、連続攻撃をするためには手札コストが必要なんですね。ということでトラックブラックとの相性が一番いい連続攻撃モンスターなんではないかなということで、トラックブラックを使うためにプロメテオロンを活用したデッキを組もうかなと思ったのがこのデッキの始まりになります。このデッキのですね、一番やりたい動きがありますので、それを軽く紹介していきたいと思います。一番綺麗な形は多分このお邪魔パーティーとお邪魔城をセットした状態で、相手ターンを、まあ一旦しのがなくちゃいけないんですけれども、トラップカードなんでしょうがないですね。このセットした状態っていうのが一番綺麗かなと思うんですね。で、まず相手メインフェーズ中にお邪魔パーティーを発動して、デッキからお邪魔ジックをサーチしてそのまま捨てます。そうすると、お邪魔ジックの効果でイエロー、ブラック、グリーンが手札に加わって、さらに相手のエンドフェーズなどにこのお邪魔デュオを発動することによって、相手フィールド上にお邪魔トークンを2体押し付けることができますね。そして自分のターンを迎えて適当にドローをします。でその後お邪魔パーティーのサーチ効果、自分メインフェーズにも使えるので、今度はデッキからお邪魔改造を手札に加えて、適当なカードを1枚手札から墓地に捨てるということですね。これで一応準備が整ったという状態になります。まずお邪魔改造を打ちます。お邪魔改造っていうのは、手札、フィールド墓地のお邪魔モンスターを2の数だけ除外することで、エクストラデッキの光属性、機械族の融合モンスターを相手に見せて、その融合素材をどっからでもに除外した数まで出せるよという効果を持っているので、この効果で ABC ドラゴンバースターを見せることによって、さっきサーチしたイエロー、ブラック、グリーン、手札のイエロー、ブラック、グリーンを全て除外することで ABC を、デッキ、手札、墓地から、フィールド上に特殊召喚することができます。その後に、A か B か C のこの2うちの2体を使うことで、こちらですね、クリフォートゲニウスをリンク召喚します。その後墓地のお邪魔デュオの効果を発動します。このカードは、墓地にある時に除外することで、デッキから、異なるお邪魔2体をリクルートするというなかなかのパワーカードなので、例えばこの効果でお邪魔レッドとお邪魔ブルーをこのクリフォートゲニウスのリンク先にリンク召喚、同時にリンク召喚するわけですね。同時にリクルートするわけですね。で、クリフォートゲニウスはリンク先にモンスターが同時に特殊召喚された時に効果を発動することができて、できればレベル5以上の機械族モンスターをサーチすることができるので、実はすごい炎族っぽい見た目なんだけど、機械族であるこの両性のプロメテオロンをサーチすることができるので、デッキから手札にプロメテオロンを手を加えます。で、お邪魔レッド、クリフォートゲニウス、お邪魔ブルー、もしくはこの、そうですね、なるべくユニオンを混ぜた方がいいですね。お邪魔レッド、ゲニウス、例えば C クラッシュワイパーが残っている場合は C クラッシュワイパーのこの3体、名前の異なるモンスターでリンク召喚すると、サリュージャ、スカルデッドをリンク召喚することができますね。
そして3体素材、異なる素材なので手札からモンスターを1体特殊召喚することができますよということなので、手札からさっきサーチした両性のプロメテオロンを特殊召喚します。そして2体の効果で強制効果によって攻撃手が300ポイントアップするので、両性のプロメテオロンが3100という値になって、遊戯王カードの中ではこう1つライン3000のラインを一歩超えて相手を戦闘破壊しやすい値にすることができます。その後にサリュージャスカルデッドと残ったお邪魔ブルーでリンク召喚することで効果モンスター2体トラックブラックをリンク召喚することができます。そしてトラックブラックの効果でリンク先の両性のプロメテオロンを対象に取ることで、両性のプロメテオロンがこのターン相手を殴り倒すたびに1枚ドローすることができるんですね。そしてそのままバトルフェーズに入りますよとなった時に、相手のエンドフェーズに特殊召喚しといたこのお邪魔トークンが2体いるので攻撃して破壊します。ついでに300ダメージを与えつつ、トラックブラックの効果によってまずデッキからカードを1枚ドローした後にプロメテオロンの効果が発動します。相手このカードの攻撃で相手メインモンスターゾーンのモンスターを戦闘破壊した時に手札を1枚捨てることで連続して攻撃できて、なおかつ、今相手がいたモンスターゾーンを次の相手ターン終了時まで、次のターン終了時まで封鎖することができるんですね。このモンスターゾーン封鎖という動きがお邪魔と同じだなということで、これお邪魔と合わせたという一つの理由にもなるんですけれども、これによって、手札コストをトラックブラックの効果で相殺しつつ、もう一回ぶん殴って相手が使うであろうモンスターゾーンに出した、お邪魔トークンを殴り倒すことで計600ダメージプラス手札の2枚交換プラスモンスターゾーン次のターン終了時まで2個封鎖という結構強いムーブができると、プロメテオロンを最大限に生かすことができる、トラックブラックとプロメテオロンを最大限に生かすムーブができるということで、この動きを目指したデッキになりますね。まあ今結構始動が一旦遅いんですが、まあ2枚お邪魔カード、しかもサーチしやすいお邪魔カード2枚ということなので、こう相手の妨害がなければ結構この盤面に、今言った盤面にはしやすいなという印象もあって、結構回してて非常に楽しいデッキなので、今後もね、改良しながら使っていきたいなと思うデッキですね。結構楽しいですよ。で、軽く説明、あとは枚数の説明ですね、いつも通りしていきたいと思います。両性のプロメテオロンは、まあ、このデッキの、その、まあ、エースというか、一番やりたい動きのモンスターなんですけれども、さっき言ったように、キョルフォード・ゲニウスまでつながることで、サーチデッキから手札に加えることができて、クリフォード・ゲニウスは魔法トラップの効果を受けずに、リンクモンスターが発動した効果も受けないという、なかなか強固な体制を持っているので、まあ、結構相手の妨害、そのサーチ効果に対して相手の妨害を受けづらいということで、まあ、3枚つまんでもいいだろうということで、プロメテオロンは、まあ、素で引いても本当に腐ってしまう。本当にその封殺、攻撃した時に封殺する効果しかないので、まあ、腐ってもしょうがないということで、2枚。それから、まあ、お邪魔ブルーは大事なサーチカードなので3枚ですね。お邪魔ブルーが1枚。このデッキはやっぱりお邪魔カードをこうサーチしていかないと、お邪魔改造であるとか、パーティー流を。この辺りをサーチしていかないと始まらないので、どうしてもサーチカードは多めになってしまいますが、まあ一旦回り始めるとかなり、いろいろこう宇宙ムーブができる感じなので、非常にいじってて楽しいなというデッキになりますね。そして、お邪魔レッドは2枚ですね。お邪魔レッド、さっきは、クリフォード・ゲニウスの、サーチ効果をですね、お邪魔デュオの効果でリクルートということにしたんですけれども、例えば、手札にお邪魔がたくさんいた場合はお邪魔レッドを通常召喚することで手札のお邪魔を2体こうババッとリンク先に特殊召喚することでもクリフォード・ゲニウスのサーチ効果を発動することができるということで、ゲニウスの起動役兼展開役として大事なので、このデッキ召喚権はほとんど、アレイスターかお邪魔レッドもしくはまあお邪魔ブルーをセットしてみたいなことにしか召喚権使わないので、十分、展開札として使えるなということでお邪魔レッドはとりあえず2枚、まあ3枚やってもいいなとは思うんですけれども、まあ、ちょっとデッキスロットが結構膨れ上がってしまったので、ちょっとこの辺はサーチも効くのでということで泣く泣く削った1枚になりますね。それからお邪魔バニラが3種類、2枚ずつになります。まあ1枚ずつだとさすがにお邪魔ジックが、かなり腐りやすくなってしまうということもあって、とりあえず2枚ずつ入れてます。これでちょうどいいかなという感じですね。それから、召喚師アレイスターが、2枚入っているのは、まず、召喚師アレイスターもいくつか、役割がありまして、さっきも言ったように、指導が若干トラップということで遅いので、手札に引いて、いらないなとなった、お邪魔カードなんかと、
融合することで、この召喚獣メルカバーでなんとか相手ターンをしのぎましょうよというムーブが1個ありますね。でその際に、墓地へ行ったお邪魔を除外することで、除外から帰還することができるお邪魔パーティーの そのお邪魔の頭数を増やすことができるという、つつましやかなサポート、お邪魔パーティーのサポートもできるよというのがアレイスターの図書館までの一つの流れだっていうのと、あとこのもう1個融合先が入ってるのは召喚獣プルガトリオですね。これは、召喚獣アレス、召喚者アレスターと炎モンスター、炎属性モンスターなので、この、両性のプロメテオロンが、まあ、手札墓地で仕事をできないとか、仕事を終えたとなった時に、今度は召喚魔術でプルガトリオにしてあげるということなんですね。で、プルガトリオは、ご存知の通り、連続攻撃効果を持っているので、トラックブラックの、対象にしても非常に強い。ガガガッと相手に全員攻撃して、手札を2枚3枚増強できればかなり強いので、その動きが一つシナジーの一つになっています。それから、まあ、ABC はクリフォード・ゲニスをリンク召喚するときにお邪魔と機械族をつなぐ一番そのスムーズなモンスターとしてこの ABC ドラゴンバスターの融合素材たちが選ばれています。まあ、XYZ でももちろん問題はないんですけれども、さすがにそのABC 自体のカードパワーもさることながら、まあ、ABC ドラゴンバスターのこのカードパワーが XYZ とはさすがに、だいぶ違うよということなので、10機に適用するためにしょうがなくパワーカードを入れたんですけれども、やたら活躍したので、今ちょっとだいぶ迷ってるところですね。まあ ABC、まあ、このまま ABC でさすがに行くと思うんですけども、ただのお邪魔 ABC じゃねえかって、でもピンなんで許してくださいっていう感じですけど。まあ、やっぱりプロメテオロンで戦闘破壊って言ってもですね、なかなか戦闘破壊できないモンスターであるとか、耐性持ちモンスターとか、高打点モンスターにもなかなか対応しづらい場面ですと、この、除外効果が非常に重要になってくるっていう場面も多いので、あとはプロメテオロンが出る前に、ABC ドラゴンバスターを出すことで、先に除去を相手に打たせることもできるんですね。どう考えても相手は ABC ドラゴンバスターの方が嫌なので、これに除去を打ってくれれば、その後のプロメテオロンの攻撃が通りやすくなるという、露払い的な役割もあるということになりますね。だからパワーカードである意味があるということなんですね。それから、怪獣モンスターが3枚入っています。まず、ドエン怪獣ドゴランが2枚入っています。この怪獣、採用する怪獣モンスターはですね、まあ、正直ここが一番いじりどころかなという感じですね。回してみた感じ。なぜドゴランが2枚入っているかというとですね、お邪魔がすべてレベル2モンスターで場に並びやすいということで、このマネキンキャットをエクシーズ召喚して、相手フィールドに厄介なモンスターがいた場合にドゴランをリリースすると。ドゴランを特召喚するということになると、炎属性ですので、そのままデッキからプロメテオロンをリクルートすることができる、ということなんですね。ドゴランが、打点3000なので、プロメテオロンがちょっと打点足りてないんですけれども、スカルデッドの先に出せば3100になってドゴランを殴り出すことができるので、まあ狙う場合はその盤面にすることが多いですね。それから、雷撃怪獣サンダーザキングが1枚。このカードは怪獣カードで唯一連続攻撃効果を持っており、まあ、なおかつ、このターン相手は何も効果を発動できないというとんでもないもう強払いどころじゃなく強力な効果があるので、プロメテオロンの攻撃を通すために先にサンダーザキングをこう出すというムーブがありますね。まあ、京都オータフロートで2ターンサーチした後ドゴランでリリースしてサンダーザキングを出してカウンター取って相手の効果を封殺して、でプロメテオロンの打点が足りない場合もサンダーザキングの3300という打点で殴っていくことができるので、ドゴランも問題ないよということで、サンダーズキングが1枚入ってます。モンスターはこんな感じです。魔法行って、お邪魔改造が2枚入ってます。まあ、言わずもがな、さっき言ったムーブの大事なムーブ、クリフォートゲニウス、お邪魔からクリフォートゲニウスにつながる中で ABC ドラゴンバスターを呼ぶというムーブが一つと、光属性、機械族の融合モンスターといえば何ですか？召喚獣メルカバーもいるわけですね。なので、緊急時にはお邪魔を1体除外して、アレイスターをデッキからリクルートするということも一応できます。そして、その子はなんで2枚入ってるかっていうとですね、一旦 ABC ドラゴンバスターを出して、それが、まあ、除去されたり、自分でリリースしたりなんだりして墓地に落ちましたよとなった、蘇生制御のした ABC ドラゴンバスターをですね、今度は2枚目のお邪魔改造で、お邪魔1体のコストで、この A to Z ドラゴンバスターキャノンを見せることで、
ドラゴンバスターを蘇生することができるんですね。融合素材にドラゴンバスターが書いてあるので、お邪魔改造で蘇生することができます。なので、2枚目のお邪魔改造が、蘇生、ABC ドラゴンバスターの蘇生札として腐らないよということなので、2枚入っているという感じですね。それから、さっき言ったバニラ3種のお邪魔ジックは、2枚入っています。お邪魔ジックはですね、さっきのお邪魔改造のコストを調達するっていう意味もあるんですけれども、ABC ドラゴンバスターであるとか、両戦のプロメテオロンであるとか、召喚獣メルカバーであるとか、結構手札コストを必要とするモンスターが多めのデッキになっているので、その場合にお邪魔ジックを手札から捨てることで、さらなる手札コストを稼ぐことができる。特に、プロメテオロンは1体破壊することに1枚必要なので、お邪魔ジックを最初に捨てることができれば、お邪魔ジックはダメステップでも問題なく発動することができるので、お邪魔ジック1枚捨てることで3枚追加で最大4体までのコストを1枚で賄うことができるというシナジーもあって、お邪魔を入れているということになります。それから貪欲な壺ですね。もう結構エクストラカツカツ気味ですし、まあ、さっきのループをもう一回、起こしたい、同じ動きをしたいよってなった時に墓地に落ちた、モンスターたちを貪欲な壺で戻してもう一回同じ動きをするという役割があるので、とりあえず2枚入ってます。3枚入れてもいいかなっていう感じですね。回り始めれば結構墓地にお邪魔とかがバラッと落ちたり、 ABC も一気に落ちたりするので3枚入れてもいいかなという感じでしたが、まあとりあえず2枚。それからテラフォーミングが1枚で、そのサーチ先としてまず怪獣モンスターをサーチする共闘ウォーターフロントが1枚、それから、お邪魔カントリーが1枚、これはですね、まあ、相手にプロメテオロの2800の打点が通らないってなった時とか、ドゴランをリクルートしてリリースして特殊召喚してプロメテオロンを呼んだ場合などに、攻守を逆転させることで、ドゴランに殴りかけたりするんですね。まあ、プロメテオロンも守備力が2000しかないんですけれども、まあ、高攻撃力、低守備力のモンスター、例えばまあ、そうですね、それはお邪魔カント自体が止められるって話になるんですけども、例えばカーディアン5号であるとか、そういうモンスターに対して強く出れるよと、戦闘破壊しやすくなるよという意味で1枚入ってるのと、まあ、単純にお邪魔モンスターを蘇生するムーブっていうのが、エクシーズとはリンクにつながりやすいので1枚入っています。それからレイスターにつながる暴走魔法陣が1枚、最後に月神の盾ですね。まあ詰まるところをプロメテオロンで相手を戦闘破壊するというムーブを目指すデッキになるので、どんな打点のモンスター出てきても一応対抗できるような月神の盾っていうのを雑に1枚入れてあります。サーチも効かんので本当に引きに行くしかないんですけれども、まあスカルデッドで引きに行ったりとかいうことになると思いますね。で、自分自身の効果で一応デッキに戻っていくので、どうしてももう一回使いたくなったら本当にデッキトップに、戻してドローしたり、するムーブも、まあ、ありなんじゃないかなという感じで1枚入ってる感じですね。そしてトラップカード、お邪魔パーティーが3枚、大事な大事なサーチカードであるのと同時にですね、いろいろ効果があるんですけれども、特に3の効果も重要でして、このカードが墓地を送られた時に除外されたお邪魔を可能な限り特殊召喚できるよということで、皆さん2度3度と同じ話はすみませんけれども、クリフォードゲニウスの、リンク先に除外されているお邪魔を2体特殊召喚、例えばさっきみたいにお邪魔改造で、クリフォードゲニウスをリンク召喚した場合、必ず2体のお邪魔が除外されているはずなので、お邪魔パーティーでお邪魔パーティーを引っ張ってきてお邪魔パーティーを捨てるということになると、その、魔改造で除外したお邪魔パーティーがそのままクリフォードゲニウスの先に2体特殊召喚されてプロメテオロンにつながるよということなので、非常に大事なカードなので、もう絶対的に3積みですね。もうこのカードが初手にあるとないとでは安定感が段違いということになります。それから、お邪魔デュオが3枚、やっぱり相手フィールドにモンスターが並んでないよという場面なんとか、まあ戦闘破壊できないモンスターが多いよなんていう場面が多い、まあなかなか遭遇率が高いなという感じだったので、ならば自分から用意してしまおうということで、お邪魔デュオですね。お邪魔トークンを相手に2体押し付けることができるので、プロメテオロで殴ることで、2つのモンスターゾーンを封鎖することができる。で、昨今その大量展開相手だった場合は、2回2個のモンスターゾーンを封鎖するだけで結構展開が止まったりとか、あとはその自分のエクストラモンスターゾーンがスカルデッドで埋まっている場面が多く、もう片方の、例えば斜め下2つを封鎖したりすると、相手がリンク召喚した後にその先の展開が止まってしまったりとかいうことで、その反撃を封じる手立てが非常に、自分の意思で位置も決められるカードになるので、非常に大事なカード。さらに、2の効果もね、リクルートの効果が非常に強くて、エンドフェーズに
Z し、雑に発動しても次のターンにリクルート効果で非常にその取り返せる感じになるカードデザインになっているので、お邪魔デュオも絶対初手に引きたいなというカードなので、3枚積んであります。それから、ネクロフュージョンが2枚入ってます。やっぱりお邪魔デッキですので融合をしたいなと、プロメテオロンで封鎖した後に残ったモンスターゾーンも封鎖できれば一番強いよねとなっていますよね。でそのさっきのムーブでお邪魔が3体バニラが墓地にいた場合は最悪ネクロフュージョンで、相手ターン中にお邪魔キングを融合召喚することでさっき封鎖した2枚プラス3枚封鎖でメインモンスター全て封鎖というインチキ盤面、を作ることができますね。でまあそうじゃなくてもお邪魔ナイトで2体、盤面を封鎖することで十分強いよと。でこれならお邪魔2体で何でも融合させるにすることができるのでネクロフュージョン、まあその墓地に落ちた後に奇襲的に融合することでさらにそのモンスターゾーン封鎖の価値を高めることができるかなと思ったのでネクロフュージョンを見ます。ただまあトラップトリック、お邪魔の量がどうしても欲しくてトラップトリック1枚積んであるんですが、それのサーチ先をもう1個増やそうねということで何にしようかなとなった時に一番シナジーだったのがネクロフュージョンということになります。裏側で融合素材が除外されてしまうのでお邪魔パーティーとはシナジーがないんですけれども、まあ一旦出せば、強い融合モンスターになると思うので、ネクロフュージョンは1回打ちたいカードということでトラップトリック用に2枚入っています。最後、洗脳解除、このカードは、1つは、怪獣モンスターをリリースした後、即座に返ってくるのでサンダーザキングしか手札にないよなんていう時もとりあえずリリースして帰ってきてっていう動きが結構強いんですよね。その後このウォーターフロントのカウンター取り除いてサンダーザキングの効果発動すれば大変強い払いになるっていうのが一つと、もう一個お邪魔デュオのトークンが自分がモンスターを特殊召喚した相手フィールドに特殊召喚したという扱いになるのでお邪魔デュオのトークンが即座に洗脳解除の効果で自分フィールドに戻ってきますよとなるんですね。なのでそのうちの一体を例えばリンクスパイダーにしたりとかしてスカルデッドのリンク素材にするのもよし、それからお邪魔トークンというお邪魔モンスターなんですね。なのでお邪魔ガイドの除外のコストにすることができるんですね。なのでそのトークン2体を除外することで ABC のうち2体を呼んでクリフォード原油などにつながるというムーブもあるんですね。なので洗脳解除は怪獣とお邪魔と両方にシナジーがあるカードになっているので1枚積んであるということになっております。はい、じゃあ最後エクトラデッキと お邪魔バニラをトラックブラックなど、もしくはスカルデッドとか名前を異ならせたい時に、1枚違うカードにしたいなということでリンクスパイダーが1枚入ってます。それからプロメテオロンをサーチするクリフォードゲニウスが実は1枚、まあ、一旦プロメテオロンをサーチすればそれでええやろということになっているのでさすがにその ABC しか、ほぼこのデッキリンク召喚の素材がないのでまあ、ABC 一旦使ったらもうちょっとなかなか盤面に呼び戻すのは難しいよということなのでクリフォード現実は1枚になっています。そしてトラックブラックが2枚、まあ、さっきも言ったようにプルガトリオであるとかサンダーザキングそれからプロメテオロンなど連続攻撃がシナジーがあるモンスターがいくつかいますのでトラックブラックは2枚ですね。まあ効果モンスター2体と非常に素材も緩いので何回か出す機会があるかなと思って2枚入ってます。それから昇降士ヒダルマが1枚ですね、まあ、これは結構お邪魔デッキに入りがちなカードということになるんですけれども、モンスター、フィールドの魔法カード相手と自分の魔法カードを1枚ずつ破壊するのでお邪魔軸とかお邪魔パーティーとかお邪魔デュオとか、そういった、墓地で効果を発動したい、カードの、トリガーになることができるよというのが、一つあるということですね。それから最近どのデッキにも入っているコントの戦士カオソルジャーは言い訳用です。やっぱり対象を取らない除外っていうのが自分的にはかなり強い状況だと思っているので言い訳用に、1枚入っています。まあそのカードが異なるっていうのがスカルデッドとも同じ召喚条件を満たしやすくてなおかつまあ両性のプロメテオの方が怪獣とかレベル7以上を混ぜやすい環境っていうのもあるので、カオソルジャーに耐性がつけようというのもあってカオソルジャーにの採用になっています。それからこれがサリュージャースカルデッドが2枚ですね。回してみた感じだと全然2枚、必要かなという感じですね。あの1枚使った後にそのもうどの役のツボを引けなくて困ったっていう場面がちょっと回しててあったので、ここは2枚必要かなということで、サリュージャースカルデッドを用意しています。
います。エクシーズモンスターがさっきも言ったようにマネキンキャットが入ってます。お邪魔2体でエクシーズ召喚することになるんですけれども、まあ基本的にはドゴランを相手フィールドに押し付けてプロメテオロンを呼んでくるっていうムーブが一番やりたいムーブなんですけれども、まあ光属性なんかは汎用的なので ABC を呼びたいよとか、あ、お邪魔を呼びたいよとなった時に相手の光属性のモンスターを墓地から特殊召喚して、その光を対象にお邪魔とか ABC を呼ぶというムーブ、まあ、それから三達銀行を直接呼んだりですね、そういうムーブも強いので、いろいろこう盤面に即応して、デッキはリクルートをするし墓地からも蘇生をするしっていうのでかなり強いカードになっているので、結構今回は大枚をはたいて買いました。やっぱノーレアは高いですね。ユーゴモンスターが、召喚獣が2台入ってます。光属性が多いのでメルカバ、それから連続攻撃モンスター兼炎を生かしたプルガトリオ、それからネクロフュージョンで出すお邪魔ナイトとお邪魔キング、お邪魔キングはなかなか出ないかなと思うんですけれども、やっぱりそのモンスターゾーン全封鎖の動きがさっきの動きプラスアルファでできればどう考えても、イケメンムーブなので、まあ、おしゃれ要素としても入れてる感じですね。それから最後に ABC、せっかくクリフォートゲニューさんの素材にした ABC をさすがに ABC ドラゴンバースターにしないという選択肢もないのでピンで刺してやるのと、さっきも言ったようにお邪魔改造の蘇生のために見せる A to Z ドラゴンバースターキャノン、こっちは絶対出ないモンスターが最後に1枚入っているという感じになります。ということで長々とまた話してしまいましたが、本当にですね、回した感じね、非常に楽しいデッキなんですね。まあ、ちょっと動画の中ではなかなか綺麗な連続攻撃っていうのが、まあ、相手もそんなに展開するデッキではなかったので、あんまりいい絵が取れなかったかなっていうのもちょっと心残りな部分はあるんですけれども、こうなんていうんですかね、非常に楽しいデッキに仕上がったかなと思うので、皆さんもこのデッキに何かインスパイアなどを受けましたらですね、何かそのプロメテオロンとかトラックブラックとかを生かしたデッキをね、組んでみるのも面白いかなというふうに思います。ということで以上お邪魔メテオの紹介でした。長々とありがとうございました。他の動画もぜひご覧ください。